いやあ、刹那圭介だよ。絶望プリズン番外編。前回に引き続き、物質で絆ストーリーを見ていきたいと思います。で、わけで、今回見ていくのが、この、圭介くん。四郎の親友、圭介。イケメンで、女大好き。女大好き。さて、このケスケくんのストーリーの2本を見ていきたいと思います。前回のパートでも言ったけど、絆ストーリーっていうのはね、1本目と2本目に関しては実況が許されておりますので、見ていきたいと思います。もし、このレベル7の3本目からを見たいという人は、自分でアプリを起動して、開放して見てみてください。というわけで1本目、親友からのサプライズ。ケスケくん。ん？どうかした？どうした？シロ。今日は何の日か知っていますか？今日？行きつけのオカルトショップのセールの日。シロの話やけん、多分まあオカルトの話だろうなっていう思考やな、これ。違いますね。じゃあ、テレビでオカルトの特番がある日か？それも違います。わかった。前にシロが言っていた心霊スポットに行く日だろ。それは来週ですよ。はあ？じゃあなんだよ。もしかしてミニファミコンが入荷される日か。ケスケくん、どうしてさっきからオカルトグラミルの話が出てくるんですか？いや、お前だからだよ。お前が言ってるからだよ、お前。お前イコールオカルトだろうが、お前。どうしてって、シロが俺に話しかけるときは大抵オカルトの話ばっかだからな。これでさ、いきなりシロがグラビアアイドルの話とかし始めてきたらええってなるからな。そうじゃありませんよ。今回はケスケ君に関係していることです。俺に？あ、もしかしてサキちゃんの誕生日？あれ、サキちゃんって誰だったっけ？サキちゃんって誰だったっけ？本編にこの名前出てきたっけ？誰だ、サキちゃんって。ちょっと待って、誰だったっけ？忘れたわ。出てきたとしたら忘れたわ。誰ですか言って。本編出てきてないな、このサキちゃん。ほんまに誰か分かるやつ出てきて、困るけんやめて、ちょっと。あれ、そんな本編に誰か出てきたっけって思ったじゃないか、お前。やめてよ、もう倍外兵だからってさ、知らん人の名前出すのやめてよ、お前。誰ですか、サキちゃんって。この前、ナンパした先輩だけど、ナンパしたんか。そんな情報を入れてこんでもいいよ、番外編だからって。どうして僕が、キスケ君のナンパした人の誕生日を知ってるんですか？え、オカルトでどうにかならん。オカルトでどうにかならんもんな、その、オカルト占いみたいな感じで。そしたら、わからん？わからんか。あれ？言ってなかったっけ？てっきり俺が誕生日のメッセージを忘れないように教えてくれたのかと。違いますよ。というか、またナンパですか。相変わらず、ケスケ君はナンパが大好きですね。うん、女の子好きっていうのはいいと思うよ。多分、シロのオカルトぐらいに好きなんだろうな。違うぞ、シロ。俺はナンパが好きなんじゃなくて、女の子が好きなんだよ。あ、なんかそれ、前回のやりとりでも見たな、これ。はいはい。その話は何回も聞きましたよ。まあでも、さっきの回答は惜しかったですね。あ、誕生日って言葉はあっとるんか。惜しい？仕方ありません。答えを教えましょう。じゃじゃーん、じゃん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 鈍感すぎだろ、それは。え？俺の誕生日？いや、絶対分かってただろ、お前。
お前、自分で、実は分かってただろ、お前。さきちゃんの誕生日って言った時点です。誕生日つながりで、ちょっと、頭の中にあったんじゃないか、自分の方。あ、そっか。忘れてた。マジかだ。まさか自分の誕生日を忘れているなんて。これを、俺に？そうですよ。ケスケ君には、いつもお世話になっているので。日頃の感謝を込めた誕生日プレゼントです。シロ、ありがとうな。いえいえ、喜んでもらえてよかったです。これからも親友としてよろしくお願いします。あ、わあ、た親友の、ただ親友の日頃の感謝がよかったって。あ、だから親友からのサプライズってタイトルだったんじゃ。誕生日の親友にプレゼントを送るっていうさ、仲のいい友達関係っていうのが分かったな。次、捨て猫とキスケ。捨て猫。よーしよーし。いい子だ。キスケくん、何してるの？ルイちゃん！あ、ルイちゃん、ツイート出てきた。それ、子猫？見て分からんか、子猫だよ。ああ、ここに捨てられてたな。よしよし、こら、暴れるなって。ケスケくんって、猫好きなの？そういうルイちゃんだって好きそうやもん。好きじゃなかったらそんな T シャツ着ないよな。アグリ。ああ、俺は犬より断然猫派だね。俺もじゃあ。猫のさ、気まぐれなあの感じよ。もう、生きる天使って言ってもいいな。死んでる天使っているのか。子供の頃はよく野良猫と遊んでたんだ。友達いないから。へえ、そうなんだ。かわいい。あ、俺、ルイちゃんだってかわいいよ。もうチッチしたいぐらい。ねえねえ、私にも抱かせて。もちろん。ふふふ、ルイちゃんがルイエモンになったんやないか。ルイちゃんも猫が好きなの？うん。好きじゃなかったらそんな T シャツ着ないって。動物はみんな好きだけど特に猫が好きなんだ。なんだ、じゃあ俺と一緒だな。そうだね。よしよし。それにしてもこの子かわいそうだね。こんなところに一人ぼっちで捨てられて。そうだな、身勝手な人間が育てられないからってこうして捨てていくんだもんな。お前はただ生まれてきただけで何も悪くないのに。うん。飯くれーって言ってるな。こいつどうしよう。俺の家じゃ飼えないし。でもこのまま放っておくわけにもいかないしな。そうだ。じゃあ、うちで飼えないか聞いてみるよ。ほんと？うん。私の家、いろんな動物飼ってるから、きっとたまのまべは大丈夫なはず。え？どんな動物飼ってんの？うん。馬が5匹。馬！馬飼ってるの。ルイちゃんちってなんか牧場やってんの？そっか。ありがとう、ルイちゃん。お前もよかったな。ふふ、そうだ。もしこの子をうちで飼うことになったら、ケスケくんも家に会いに来てよ。わあ、ルイちゃんの家に上がり込む許可をもらったぞ。いいなあ、さらっとルイちゃんの家に上がり込む許可をもらったでないか、お前。部屋に行け、部屋に。ルイちゃんの部屋に行け。そしたらきっとこの子も喜ぶでしょ。ああ、そうするよ。名前何にする？名前何にするんだろう。シロ2号とか。今回は温かい系の話だったな。ルイちゃん、今度一緒に猫カフェ行かない？
いいね。私、おすすめのお店あるよ。わあ、俺も行かせてくれよ。まあ、俺、猫アレルギーあるけどな。